田真由美のハッピーサマーウェディング。この曲はおめでたい曲ですよね。こうモーニング娘。ってなんかそのなんかのシーンに合うような曲って意外となくって、こう本当に一つのテーマに絞った曲っていうのは珍しい。ウェディング、ウェディングっていうテーマに絞ったテーマのその曲っていうのは珍しくて、もうこれはもう大所帯になった時の1枚目なので、はい、大変でした。何が大変って、そうなんです、辻ちゃんとかごちゃんが入ってくるんですよ。もうね、これもね、4期生ですよね。辻、かご、よっちゃん、りかちゃん、ハッピーサマーウェディングのジャケット撮影の日に初対面になるんですけど、もうね子供がおるみたいな、なんだこれはみたいな状態だったんですけど、この人数でやってくのかみたいな、嘘でしょ。もうそうじゃなくってももう7人8人っていうのがすごく私の中ではすごい人数だ。当時5人ですからね、デビュー。それを思うと本当にうわーってなってたんですけど、まあ、そんな賑やかな初体になったと思いきや、その反面一時最後の卒業をする楽曲でもあったりとして、まあ、本当にこんだけこう目まぐるしいメンバーの入れ替わり、こう随時随時こう来ちゃうわけですけど、まあ、でも曲としてはコングラチュレーションで始まってるので、やっぱハッピーに、みんな笑顔で、ね、当時まだ当たり前ですけど誰も結婚してないから、その将来の自分に向かって歌ってるのか、お父さんお母さんに感謝して歌ってるのか、いろんな気持ちがあったと思うんですけど、そのやっぱ私は大人だったので、まあもう20代後半に入ってきてるから、結婚ねみたいな、私はもう結婚と差し替えて森娘の人生選んでますから、どうなんだろうねなんて思ってる時に、中澤ハッピーサマーウェディングのセリフをみたいな、紹介します。証券会社に勤めている杉本さん、もう今聞くと棒読みもいいところで、本当に何もわからないでやってるんですよ。セリフが入るシングルもこれが最初だったので、どういう風にやればいいとかっていうイメージもできないまま、淡々と、じゃあつんくさんがこれ言って、はい、次杉本さんって言ってっていう感じで撮ってったんですよ。で、出来上がりがセリフになるんですけど、でも私からしたら、ずっとこうセンターから外れたポジションにいた私からすると、いきなりそこでこうね、フォーカスが合う瞬間が来るんで、来た来たと思って、歌ってる場所は少ないです、少ないんですけど、まあ、でもそういうところをいただけたので、やっぱり思い出深いし、プロモーションビデオの時は辻ちゃんが一生ペッて汚しちゃって、時間が押しちゃって、もうみんなですっげえイライラしてたりとかそういうこともありましたけど、でも本当にいいですね、今歌っても。もう OG の活動の中でも歌わせてもらいましたけど、まあ本当に素敵な曲をジムさん作ってくれたなって改めて思う一曲なので大好きです。あ、なんかあったら使ってくださいね、セリフ名前変えて、お好きにどうぞ。